んにちは稲田に。今週は伊那市山寺に伝わるお祭り焼き餅踊りに行ってきました。焼き餅踊り、面白い名前ですね。推定樹齢800年の大ケヤキが見守る中、祭りが始まりました。焼いた鮎、そしてどぶろくが出てきました。何が始まるのでしょう。始まったのは酒盛りです。焼いた鮎を魚にどぶろくを組み交わします。酒盛りが始まりました。迷いになったところで独特の踊りの始まりです。楽しそうですね。そしてこの祭りの圧巻は踊りの最後です。決して逃げ遅れてはいけません。いいかな。なんだ丸じゃねえじゃねえか。逃げ遅れた人は厄をしょうっていうことで焼き餅踊りって言われるんですけども、それ直来会をやるの、そこで焼き餅直来会で。かつては逃げ遅れた人に疫病がつくと言われましたが、今は祭りを取り仕切る役が回ってくるそうです。だから皆さん必死に逃げてるんですね。焼き餅踊り、また会いに行きます。ふるさとの声が聞こえていますか？